よし、サイン。一生こいつ俺のこと食おうとしてくれ。顔配信者ですよね。まああなたたちがそう思うならそうなんですよ。まあ自称することなんてないんでね、配信者が。私〇〇系配信者ですって自称することなんてないんで。でもさ、この前ようあんねんけどさ、その私このリプ欄に自分のこと宣伝していいですよみたいなツイートがたまに回ってくるのよ。なんかこのツイートに限りあなたたち自分で宣伝することを許します、リプ欄にどうぞみたいな。まあ完全にそのツイート主がただそのツイッターを世に回したいだけの、それでなんか自称でなんかショタボ系配信者ですみたいな人って、ショタボ系配信者って自分で言うのはやばすぎって思ってそれ見とったわ。まあでもな、そう言ってくれな声なんか聞いてもらわれへんやろうから言うしかないんやろうけど、なんか自分で言えんの強いなって思ったわ。それだけ自信があるんだろうなと。皆さんが自称カーボ系配信者って言ってて申しますよ、やばいやろなんかそのこのリプラン自由に宣伝していいですよって俺が、すいません、はじめまして、宣伝失礼します、自分カーボ系配信者として名前を通してるんですけど、よかったら配信見に来てくれませんかね、いつでも配信でお待ちしてますよ、お願いします。で見に来たらこんな子やろ、こいつ何、こいつ何なんって言われちゃうわ。自称するならおじいちゃん系配信者じゃないですか。そういうのやったら絶対言えますけどね。あ、すいません、リプラン失礼します、宣伝よろしいですか、自分おじいちゃん系ボイスでちょっとやってるんですけど、よかったら来てくれないですかね、お茶でも出します。